い飛んだよ。修知学園周知の事実、みんな憧れの生徒会。ポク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 と会長とかぐやさん、石上くんと初期の時間、ゴールデンメンバーと思いませんか。初期の地下初期の地下ラー乱れた国で生きる私たち、誰もが本音隠してるけど、どんな問題もラブ探偵地下が解決するわ。IQ3 でも任せなさい。シュキシュキシュキ